はい、どうもこんにちは。お客さんの指揮してます、平林亮と言います。相変わらず、整理整頓というか、片付けというかいろいろやってるんですけども、後ろにある本は全く整理されてない、とりあえず収まってるんですけど、どこに何があるかわからない状態っていうのは一番困るんだよね。新しい曲をですね、こう依頼されたってなった時に、まずこの楽譜を探すんだよね。楽譜を探すんで、そのオーケストラによってはですね、全部丸ごとこう用意してくださるっていう、段も、半分ぐらいかなあって、その楽譜どこにあるっけってなってるんで、それ用意していただくと助かるという。あと用意していただくと探す手間が省けるとかいうことだけではなくて、昔の書き込みで埋め尽くされてるんで、やっぱり新しい楽譜をいただいた方が、なんていうのかな、仕事としては、若干オーケストラにとってもいいかなって、パフォーマンスとしても新しい楽譜で勉強し直した方が、というかどうでもいい書き込み、古い自分の書き込みって大抵がなんだこれって思うと思うんですけど、みんなね、本に対しての書き込みとかで、本も僕書き込むタイプですね。昔の書き込みって、何書いてんだろうと思う。で、何の話？とにかく、私、何事も整理整頓されてないというか、システマティックになってないと、ダメな気質なんですね。いい加減でも構わないところっていうのは、なんていうのかな、すごい綺麗好きとか、すごいきちっと整ってないとダメっていう感じじゃないんですね。機能的に、機能性、合理性、機能的なところにおいて、整理整頓されてないとダメなタイプで、小綺麗にしたいわけじゃないんだけど、例えば予定も機能的にしたいし、毎日の、トゥードゥーというかタスクも、機能的にしたいし、人とのやり取りとか、全てをこう合理性に基づいてこう整理整頓された状態じゃないとダメで、これって自分はその全部こういろんなことを整えてきちんとしてる人間ですよっていうことは言いたいんじゃなくて、整ってないとね、無理なんだよね。スケジュールがちょっと曖昧で、こう入り組んでて、こう整理されてないとか、部屋の中のどこに何があるかとか、整理されてない、パッとわからないとか、そうするとその、なんていうのかな、大げさに言うと若干混乱してくるっていうか、不器用なんだよね。きちんと整理されてないと、この、ってこうストレスになっちゃうので、やむを得ず何事もこうきちんと、するっていう、タイプね。なのでなんていうかな、散らかった部屋でも仕事ができるとか、散らかった部屋でも集中できるとか、それも一つの能力なのかなと思います、マジで。これ皮肉で言ってるんじゃなくて、勘違いしていただきたくないんですけど、皮肉で言ってるんじゃなくてね、まず整理整頓しないとダメなんだよね。だからほどほどでいいとか、曖昧でいいとか、そこら辺は適当でいいとか、そういう性格の人たちもすごいなーって、思うな。それだとできないんだよね。几帳面。でもだらしないと言われるようなところはだらしないっていうか、なんていうのかな、見てくれを綺麗に体裁を整えたいっていうタイプじゃないんで、そう、合理的に配置されたらそれでいいんだよね。だから人によっては一見逆に、なんていうのかな、几帳面には見えないのかもしれない。システマティックに統制されてるというか、それが大事だね。で、なので、本もですね、本も楽譜もどこに何があるかっていうのをですね、一別して分かるように、今整えてますね。で、どこに何があるかっていうのが、見てわかるようになったら、あとは整えていけばいいわけだもんね。そっから、
分類分けしていくとか、まあ、やっていけばいいわけでね。うん。まあ、書類も整理したいし、いろんな雑多なものも整理したいし、あ、うん。あの、まあ、さっき言いましたが、一日の行動みたいなものも、行動パターンみたいなものも、まあ、習慣化でもあるし、合理的に動くシステムっていうか、自分のその一日の動きをこうルーティン化するというね、ある程度ね、うん、これやってる時にこれやるとかね、例えば物の片付けだけしてると時間の無駄だから、うん、なんか、YouTube でもラジオでもなんか教材でも流しながら必ずやるとかね、うん。楽譜と本の置き場所を完全に分けたんですけど、あの、楽譜よりもね、本の方が手近にあった方がいいっていうか、楽譜は、あの、意外とその今自分がやってる曲以外を取り出してくるっていうのが、本よりも少ないというか、本よりも、手近じゃなくていいんだよね、実はね。うん。本に関しては、なんていうのかな、一番その身近にあって、あれこれちょっと読みたいとか、あれなんだっけって時に取り出せた方がいいよね。うん。例えばいろんな作曲家の珍しい曲とか、それはその時、興味持ったり仕事で使うっていう時に引っ張り出してくればいいのであって、今は逆にその、今やってる曲が、結構あるわけね。今やってる曲、やる予定の曲が、例えば10曲とか20曲あって、それだけでいいんだよね、スコアはね、基本はね。うん。で、本と楽譜混ぜちゃうともうわけわかんなくなるんで、それを分けるようにしたな。うん。本と楽譜を合わせるとすごい僕は著作物をいっぱい持ってる感じになっちゃうんですけど、本だけだったら意外と、本と楽譜を完全に分けてみたら意外と思ったよりそこまででもないのかな。本は何千冊なんだろうな。全部一箇所に集めたら本は何千冊になるんだろう。3000いかないと思うんだよね。うん。3000いってないと思うな、本だけで。で、楽譜は、自分でね、あの、版権の切れたものをコピー製本とかしてるから、そういうのを入れれば結構な量だよね、楽譜。ピアノ譜とかオペラ譜、オケ譜。ピアノでどれぐらいなんだろう。ピアノじゃない。楽譜でどれぐらいなんだ。本は3000いってないと思うし、全部一箇所に集めて、楽譜、どれくらいなんだろう。1000はいってないのかな。コピーした印刷の云々も含めると、1000超えるのかな。うん。まあ、ということでですね、まあ、楽譜も著作物という、自分でなんかコピーして、こう、作ったみたいな、製本したみたいな、ものも含めれば、楽譜と本を合わせて、4000いってないんじゃないかな。うん。5000いってないと思うし、4000冊いってんじゃないかな。著作物って、例えば井上久志とか、高渡辺昭一先生とかですね、ここら辺の人たちがすごい持ってんだよね。井上久志が一番持ってんだっけ？やっぱ渡辺昭一なのか。彼らはだって、3万冊とかね、それ以上何万冊ですよね。僕もいい線いってんじゃない？その、井上久志とか渡辺昭一がね、書庫を持って本いっぱい持ってるって。そりゃ、ね、今だと松岡聖悟とか、片山さん、音楽評論家の政治系のことも書きますけど、片山森秀さんとかな、片山さんとか松岡聖悟さんがね、もっと持ってると思うんですけど、僕もね、たかだかこれぐらいの年齢の個人としては結構持ってる方ですよね。まあ楽譜も入ってるけどね。うん。
いや、何の自慢かなんだか分かんないけどね。いや、俺結構本持ってるな。めっちゃ大変だけどね、分類とか。本棚がないといけないしな。いやー、まあ、本の冊数自慢してもまあ本当しょうがないというか、どれだけ自分の血肉になって活かせるかっていうことですね。だから整理して血肉にするために、自分の中に取り込んでいくって作業をこれからしていかないとまあいけないからね。まあ、ちなみにそうだな、まあ、音楽以外もその興味ある分野があるんで、そっちの方も耕していきたいと思ってますしね。そういえばそこら辺にあるんだったけど、さっき佐藤勝さんっていう作家の読書の技法っていう本が売れたんですけど、で僕も読んだんですけど、なんかね、ご自身の住まわれてるところ以外に書斎が、図書館みたいな書斎が結構あるんだよね。合計5箇所なのか4箇所なのか、最大それぐらいだったと思うんですけど、でそうそう、一個一個が図書館みたいになってて、まあ気分でその自分のその執筆のあれも変えるんでしょうけど、まああそこまで行かなくてもあれに近いようなものを、まあいずれ持ちたいですよね。そんな気はするな。あそこまで行かなくてもいいけど、あそこまでの本が僕に必要かどうかわからないけどね、本だけこのジャンルの本が置いてある場所とか、そういうのいいね。まあ作家の方と比較してもしょうがないんだけど、僕の場合はオーディオも必要だし、自分でなんか作曲するってなったらそういうね、作曲の、キーボードはあるんですけどね、キーボードとかソフトとかコンピューター周りも必要だし、あとピアノとか、防音のあれも必要だし、音楽家の方がそういうなんていうかね、本以外、作家さんってのはシンプルでいいよね。資料さえあればあとはパソコンで書いちゃうみたいなね。まあいろんな仕事の人いますね。僕そこに指揮棒が何本10本弱ありますけど、まあ指揮棒が必要な仕事っていうのもなかなかないしね。指揮者ぐらいだね。あとなんか軍隊組織の中で指揮棒使ったりするのかしないか、あするか、まあマーチングバンドとかそういうやつか。そうだね。結局その長い時間集中して入れ込んだっていうかね、こう熱を上げて熱中したことしか力にならないんで、だから本もまあパラパラって読むのも必要とかそれもいいんだけど、本当に自分の専門というか自分のテーマを決めて例えばノートでも取りながらとかね、いっぱい付箋でも貼りながらこう研究するっていう、そういうのが、そういうのを基礎に作らないと本当に力にはならないんで、まあ、自分のその専門外のものだったらパラパラと流し読みでっていう、そういう強弱は必要だけど、まあ本書くんでもスポーツやるんでもね、なんかの仕事をやるんでも、もうやっぱり熱を入れた分しか自分の力にならないよね。それがなんていうかね、生きた証じゃないけど、10年20年経ってくるといろんな人の、まあ、差を生んでくるんだろうね。だからまあ自分も毎日、せっかく、まあ一日があるんだから、それをまあ生かさないといけないなというかね、努力していかないといけないなっていう感じはしますね。語学もやんないとな。はい、まあ、そういうことで、何の話、そう、整理整頓されてないと逆に仕事ができない、そわそわしちゃうというか気になっちゃうというか、こうはストレスかかっちゃうタイプで、決して自分がきちんとしてるというアピールをしたいわけではなく、しかも
綺麗にいろいろ整えるっていうことにはまあ興味ないというか、機能的であればいいとだけ思ってるんで、見方によってはズボラに見えるかもしれないということと、逆にその散らかってても大丈夫とか、ふわふわーっとこう曖昧でも別に気にならないとかね、そういう人もある意味能力が高いと思うんだよね。うん、それでなんていうか物事をこなせるっていうのはミスもしやすくなるわけで、でもそれでもね、バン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 こなしていける人っていうのはいるから、能力高いんだろうね、そういう人は。全然俺そういうタイプじゃないよな。うん、はい、ということでピアノが来るのが待ち遠しい、ピアノが来るのが、待ち遠しいですが、ピアノが来たらまたピアノのあれあげないとね、ピアノのあれをあげないといけない。うん、はい、ちょっと雑談みたいな感じでしたが、ご視聴ありがとうございました。失礼します。